皆さんこんにちは。今日は日本では当たり前に使われている特急という言葉。しかし海外の鉄道利用者から見ると日本の特急制度は少し不思議に感じられることがあります。なぜなら日本は特急なのに自由席がある。同じ列車の中に座れる保証がある人とない人がいる。さらに私鉄では特急なのに追加料金が必要ない列車まで存在します。一方、ヨーロッパの高速鉄道ではフランスの TGV やスペインのアベのように全車指定席が基本の列車が多く、列車そのものが一つの商品として扱われています。ではなぜ日本と欧州では特急に対する考え方が違うのでしょうか。今回は日本の特急がどのように変化してきたのか、そして現在なぜ再び全車指定席化が進んでいるのかを見ていきます。まず日本の特急は最初から自由席があったわけではありません。時は約100年以上前まで遡ります。戦前の鉄道省、今 JR というのがありまして、その前が日本国有鉄道で、その前、戦前ですねに鉄道省っていう国の省庁があったんですね。国土交通省とかいろいろあるじゃないですか。それの鉄道バージョン、それが鉄道省やったんですけども、その鉄道省時代、特急とは文字通り特別急行列車でした。数年前まで、10年ぐらい前かな、前ぐらいまで JR 北海道のアナウンスでは特別急行っていうアナウンスが流れておりました。当時の代表的な存在がこの鉄道省の時代に1930年に登場した特急つばめです。1930年といえば日本がイケイケどんどんの時代ですね。戦前で、だんだん戦争の色がちょっと出てきたんちゃうかなといったところだと思うんですけども、この特急つばめ、東京と神戸を結んだこの列車は日本を代表する看板列車でした。当時の特急は急行よりも速くて設備が豪華、その代わり料金もめっちゃ高い全車指定席という列車でした。言えば簡単に誰でも乗れるような列車ではなかったというわけです。軽く触れておくと、料金も運賃もめちゃくちゃ高かったです。倍とか3倍とかそれぐらいしたみたいですね。つまり当時の特急は現在のような日常的な移動手段ではなく、特別なサービスを受けるための列車だったんです。この点ではヨーロッパの高速鉄道が登場した時の考え方に近いものでした。ではなぜ現在の日本では特急に自由席が存在するようになったんでしょうか。皆さんはどう思いますか。何かありましたらコメントの方まで書いてください。僕はこう思うんですね。高度経済成長期に鉄道の利用者がめちゃくちゃ増えたから。そして戦後、日本では都市間移動が急激に増えた。あとはそうですね、出張とか帰省とか観光とか、そういったいろんな人の動きが戦前に比べてもっと活発になったからちゃうかなって僕は思います。要するに特急を利用する人が増え続けていったんです。しかし
ここで問題が出てきました。それが特急の全車指定という制度です。制度っていうよりもサービス形態ですね。それは乗りたいときにすぐに乗れないということです。当時、もちろん今のようにインターネットございません。切符を買うには駅の窓口で駅員さんから切符を買って座席指定を受ける必要がありました。長蛇の列です。そうですね、YouTube とかで調べれば多分ね、出てくると思うんですけども、当時の様子っていうのが。そこで導入されたのが自由席やったんです。確実に座りたい人は指定席。空いている列車に気軽にさっと乗りたい人は自由席。という仕組みにすることで、特急をより多くの人が身近に利用できるようにしたんですね。この時代、日本の特急は特別な列車から早く移動するための公共交通へ変化していったんです。一方、ヨーロッパの高速鉄道は違う方向へ発展しました。フランスの TGV、スペインのアベ、イタリアのフレッチャロッサ。これらの列車は基本的に全車指定席です。その理由は高速鉄道が航空機と競争する存在として発展したからです。ヨーロッパ大陸でっかいですよね。あそこを移動するためには時と場合によっては飛行機の方が良かったりするんですよ。で、飛行機と差別化するためにはどうするかっていったところでライバルというか飛行機とバチバチにやり合う過程でこのように発展していったんでしょうね。飛行機では基本的に自由席というか、まず自由席ないですよね。絶対座席座りますよね。何時の便に乗るのか、どの席に座るのか、絶対決まっています。高速鉄道も同じように、この列車のこの設備、1等、2等、3等ってあって、で、どの席に座るっていうのが主流になっていきました。さらにヨーロッパでは需要によって価格が変わるんですよ。これ日本ではちょっと不思議ですよね。もう飛行機って繁忙期、閑散期、通常期で値段変わりますし、LCC とかほんまに値段めっちゃ変わりますよね。言うたらこれとね、同じようなシステムがヨーロッパの鉄道には導入されてるんです。早く予約すれば安い。混雑する時間帯は高い。こうした販売方法では、座席を完全に管理できる全車指定が適しているんです。つまり、欧州では列車そのものを商品として販売するという考え方が強いんですよ。ちなみになんですけど、僕もそんなに詳しくないんですけど、ヨーロッパの鉄道には、日本でいう、例えば穴があって、飛行機でいうとね、穴があってピーチ。で、JAL があってジェットスターとかあるじゃないですか。あんな感じで、例えばですけど、合ってるか分かりませんけど、TGV があって、その格安バージョンがあるとか、フレッチャロッサがあって、その格安バージョンがあるとか、そういった LCC 的な立ち位置の列車があるみたいですね。ただし、ヨーロッパでも例外があるんですよ。それがね、ドイツの ICE です。ICE ってね、ちょっとね、聞いたことある方はいらっしゃるんじゃないでしょうか。ドイツで走ってる高速鉄道なんですけども、これは全席指定、全車指定じゃないんですよ。指定予約っていうのは必須じゃありません。では、自由席車両があるんかと言われたら、それは違うんですよ。ICE の座席には、これ多分、フランスの TGV とかにも基本座席番号は振ってあると思うんですけども、ICE って全ての座席に座席番号があって、そこに区間となんか書いてあるんですよ。
で、そこの区間の表示があるところだけ、例えば1号車1番の A 席が、どっかからどっかまでの区間書いてるとするじゃないですか。なんか液晶みたいなのあるんですけど。なら A 駅から B 駅の間は指定席ですよ。でも B から C 駅の間は何も書いてなかったら自由席ですよっていう。そうですね。日本の JR 東日本がやってる座席指定じゃなかった。未指定か。未指定座席っていう制度あるじゃないですか。常盤とか日立とか。あのあたりのシステムに似てる感じですね。つまり予約している人は確実に席が保証されてるんで座ることできます。予約していない人は空いている席を利用することができるという仕組みなんです。さあ話は日本の特急の話に戻ります。さらに日本の特急を複雑にしているものがあります。それは特急っていう言葉の意味が会社によって違うことです。関東だったら基本特急ってついたら特急料金かかります？関西だと阪急、京阪はお金いりませんね。何回も一部はお金いりますけども、自由席あるんで課金なしで乗れますし、近鉄は特急お金いりますよね。JR では特急イコール特急料金が必要な、優等列車です。しかし先ほど言いました阪急とか京阪とか南海とかいろいろあるじゃないですか。ああいう関西の大手私鉄では特急イコール一番早い列車種別という意味で使われることがあります。通勤時間帯に通勤特急とか快速急行とかなんか特急より速いやつが爆誕することがありますけれども、基本的に特急っていうのは一番速い列車種別という意味なんです。つまり日本では特急という言葉がサービスの格を表す場合と単純に停車駅の少なさを表す場合、この2つの意味で使われることがあるんです。海外の利用者が混乱する理由はここにあります。じゃあなぜ現在日本の特急は再び全社指定化する流れになってるんでしょうか。理由の一つは技術の変化です。昔は指定券を取るために駅の窓口へ行く必要がありました。そうですね。コロナ前とかまでやったら結構緑の窓口並んでる光景っていうのは、年がら年中見られたんじゃないかなって思うんですけども、それより前もね、基本的には駅の窓口に行って指定券を買って、で、電車に乗るというのが一般的な流れやったんですけども、しかし現在はネット予約、で、スマートフォンとかね、あと IC カードに乗ったりすることもできます。チケットレス化等々によって、利用者自身が簡単に座席を確保できるようになりました。つまり、昔は不便だった全車指定席が、現在では利用しやすい仕組みになったんです。また、鉄道会社側にもメリットめっちゃあるんですよ。自由席では、混雑時の対応、あと座られへん、どうしてくれんねんとか、座りたいねんとかね、あとは車内トラブルとかね、荷物自分の席の横に置いて人が座られへんようにしてるとかね、等々いろんなことが発生します。全車指定席ならゼロにはできないでしょうけども、そういったトラブルを減らすことができます。で、この列車はこの人数が利用するっていう管理もしやすくなるんで、近年の全車指定席化っていうのは、昔への回帰ではないかと、個人的には思っております。予約システムを進化することによって、快適性と効率性を両立できる時代になった結果ですよね。
さあ、今日のエンディングです。日本の特急はね、戦前は特別な全車指定列車、そして高度経済成長期には自由席が入り、現在はネット時代に合わせて再び指定席中心へなってきました。一方、ヨーロッパでは高速鉄道を航空機と競争する商品として発展させて、全車指定席を基本としました。全部の列車が特別急行やからということで、全部の列車が全車指定というわけではないですけども、主に高速鉄道って呼ばれている列車とかは、そうですね、全車指定が多かったりしますね。同じ特急でもその国の鉄道会社が何を重視してきたかによって制度は大きく変わります。皆さんは特急は自由席を残すべきだと思いますか？それとも全車指定席の方がいいと思いますか？ちなみにヨーロッパの鉄道事情に詳しい方、在来線の特急も全車指定が多いんか、僕に教えてください。ということで、本日も最後までご視聴いただきましてありがとうございました。チャンネル登録、グッドボタン、コメントをしていただきまして応援してください。皆さんのリアクションが僕の動画制作の励みになっております。ということで、また次回の動画でお会いいたしましょう。ではまた、さよなら。